っしゃ。よっしゃ。結構いい感じだねこれ。潜ったか。よし、よし。結構低い。しゃーなんだ。オッケー。見して、顔見して。おお、ウムナガか。ウムナガかこれ。なんだ。40近い。40近い。ブルーかな。ブルーかウムナガか。40近い。やった。逆光であんま見えないけど。よっしゃー、釣れた。餌まだ使えるんでそのまま取ります。さっきの多分胸赤だな。胸赤口火 OK。 連続来ないかな。胸赤汚いな。よっしゃ、取れた。しかも釣れてる。よし、いいカワハギ。カワハギちゃん釣れました。石に引っかかった。トラギス、オグロトラギスちゃん釣れました。ちっちゃい。この前のヘビ食ってた見栄えのポイントですね。そうかな。もっとガッと持ってって。イエスフィッシュ。大きくはないね。しゃあ、牛見釣れました。20ぐらいかな。よし、カワハギ。よし、カワハギ釣れました。いらんだろ。いや、いらんだろ。あ、いるの。
結構でかい結構切れた。結構でかかったな。何も引かんかったな。ちっちゃい見栄えかな。釣れました。熊取ちゃんかな。イエスフィッシュ。ダーツかこれ。ちゃうな、なんだアメリカ。さあ 3D サーフェスじゃない 3D 印象見のでアメリカ釣れました。20センチちょっと。トラギスよいしょ。オグロトラギスちゃんゲットですね。なんか釣れた。カワハギ釣れました。よしよしよし。大きくはない。よっしゃ。しみちゃんですね。よし、乗ってた。いいバイクかな。はい、ミーバイ。ミーバイ。ああ。ミーバイ釣れました。波あったかな。よっしゃ。よっしゃ。スーッと上がってきたな。よし。しゃあ。結構大きいミーバイ30ぐらいかな。スーパーライトショア打ち込み釣れた。しょムシヘッドパワー 4g イカちゃんですね。しゃあやった、嬉しい。